はい、もう今日終わりです。もうちょっとこの原敬という人、アート以外で何が好きで、それがどういうふうにこの人間に影響を与えたかとか、もうちょっと個人的な、なんか好きなアーティストとか、ね、嫌なこと、なんか好きなこと、嬉しいこととか、影響を受けたアーティスト、また嫌な、苦手なアーティストとか、もうちょっと個人的な質問を突っ込んで、クソッと聞いていけたらなと思ってます。はい、いいですか？はい。結構私もですね、なかなか厳しいことを言うということをよく言われますんで。全然厳しくなかったですけどね、一回。今日は優しく、聞き手に回るということをやってましたけど、次回からそうじゃないんで、よろしく。どんどんここからね、動画を定期的に上げていきたいなと思ってます、はい。こういう時期なんで、オンラインでもっとやれることをやって。そうですね。展覧会もね、まだいつやるか分かんないんで。そう、実際に人と会うことはちょっとまだできてないから、せっかくだからね、どんどんオンラインで、ね、アピールしていけたらなと。アピールと、あとは、これやっぱり日本のね、見てくれる人というか、今までそんなにアートに興味なかった人にもこう、接していけたらなと思うので。まあ、面白い話とかね、裏事情みたいなやつとか、なんかこう、この時はこうやってるみたいな、そんなんなみたいなね。あと、そういう驚きみたいなの。まだ終わってないんで、作品をね、どう仕上げていくかとか、作業の風景とか、こういうことしたらいい感じのものが作れるかもしれないですよ、みたいな、テクニック的なことも、まあ、いろいろ含めて、やりますので。なんかこう、新しい、なんかこう楽しみとか、伝えられたらいいなと。はい、そういうチャンネルにしていきたいと思ってます。ぜひよかったら、はい、このチャンネル登録していただいてですね、定期的に皆さんにお会いしたいなと思ってます。はい、ぜひチャンネル登録、はい、よろしくお願いします。では、また。まだ続くの